あ、一人で来られてる。ああ、一緒じゃない。おはようございます。なんと珍しく今日は一人3番いけす一人でやってます。こんなことめったにないんで、今日はね大事な一日になると思うんで、頑張っていい魚をたくさん釣って帰りたいなと思ってます。ちょっといきなり底付近をやってる感じなんだけど当たらないよね。ちょっと今日一日頑張ります。ボイルオンリーでやってます。一瞬でサトリが持っていっちゃうんで、カーンって一回触って終わっちゃうんだよね。まともな魚じゃないんだろうけどね。これはかかったけど小せえアジじゃねえよな。ね、分かってんだってマジ何にもいない。頼むよ。何か釣れましたよ。すんごい小さい当たりだった。けだいよね、やっぱね。おかしな当たりだと思ったらこういうやつなんね。そこで団子あたりが出ました。チヌがいるのかまたヘダイかどっちかわかんないんだけどね。何でもいいからね。当たりなんでだ、そんなんで終わるのよ。ああ、ラメアジいたんだ。小さいタンクガニで釣ってんのに小さい両系の小サイフグ、好きな人にはたまらないやつですねこれ。よいしょ。タンクガニで釣れました。でまだ取ってないんだけどね。ヘダイだ、もうヘイちゃんだ。ヘダイではないって言ったのにヘイちゃんだった。ヘダイでした。ヘダイだ。はい、今激流の仕掛けでやってます。ゴム管がついた重り、これ2号使ってます。今日は思ったほどは速くないんで2号でいいかなっていうところで、ハリスちょっとハリス長く取りすぎてるんだけど40センチぐらいハリス取ってて、それでも針から15センチぐらいのところにね 4B のガンダムを打ってるんで、もうここですね、ここをやっぱ守らないと仕掛けが付け餌がね跳ね上がって魚が釣れないんで、ちょっと今日はずっとフグにやられっぱなしで、結構上の方探ってもねやっぱフグのような魚にね邪魔されてるんで、ボイルをちょっと派手めにつけて、できるだけねアピール力を高めて、あんまりねそこばっかり狙わないで上から落とすようにね。潮が速いんで上から落とすって難しいんだけど、一応2号使ってるんで、一応斜めにフォールする感じにはなってます。もう今日全然重りつけてない方のねガン玉だけでする釣りができないですね。一日中激流で厳しいですね。かなり上から行きます。上からねちょっと速い速度で行きます。速度速めで落としていきます。ガン玉をね下の方につけた方がいいんだろうけどね、速度を速めるときはやっぱりガン玉を地元とかにね打っとった方がいいんだろうけど、落とし込みと一緒でね、フォールの速度はねやっぱりその時その時で速い方が来るのか遅い方が来るのかいろいろ試してやった方がいいと思います。基本的にやっぱ自然に流れるっていうのが大前提なんで、潮が止まってる時はねあんまり速いフォールじゃ不自然だし、潮がガンガン流れてるのにゆっくりすぎるフォールもねほとんど止まってるのと一緒だからダメだし、潮の速度に合わせたフォールのスピードっていうのも難しいところですね。これはさすがにね、何が釣れたのかと思ったよ。さよなら。
わあ、やっとタイが釣れたけど、めっちゃ怪我しとるやん。ちょっと上からやってます。言っても同じか。今度こそ、おお、そう。はいかよ。まあ、養鶏やな。死ぬと思った。マジか。虹、すげえね。大きな虹ができてます。素晴らしい。これはお見事。すごいね。今度はボケを使ってます。ボケね、使うの初めてなんで、なんか釣りたいよね。今ね、ちょっと当たってきてるんで、ローテーションの意味も兼ねて、割れましたよ。ちゃんと食ってよ。当たるよ。当たってるけど、それじゃ合わせきらんな。ダメ。あれで合わせなんと。餌の取り方がめちゃくちゃうまいんだけど。おるやん。ないよな。あんま上すぎてもいかんのか。はい、小さい。チャリコだな。まあ、キープできるか。
よし、きれいな鯛やりました。天然、やっと天然。皮一枚、こんなやって外れてんだな。これ何やこれ。味じゃないよこれ。言い方の味なんじゃない？多分そうだと思うよ。微妙だった。そうでもなかった。まあでも OK。OK。これがね、いっぱい欲しいのに。手代かな。全く突っ込まないな。死ぬ。死ぬ。やった。まあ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 いいでしょう。やりました。OK。そうか、こうや。横にしないとだ。ああ、抜けた。もう、うん、結構でかかった。おお、なんかいぐいしとった。下に行くね。なんだよ。
なんか結構片あるんじゃないかな。それでもないか。なんだこれ、なんだこれ、そうだよ。はいはいってみたいな。えらいガツンと当たってきたね。わかんない。団子ごと食いやがったこいつ、マジで。うわ、ボラだ。重っ。バリっすね。